終盤で逆転されるとも知らず、私の店で高額支払いするとは、やはり貴様は敵ではなかったな。ちょっとひどいじゃない。あんな高いお店を建てるなんて、他の人のこと考えなさいよ。お前が来ることを呼んでこの地に店を築いておいたのだ。どうだ、この支払いは痛かっただろう。待て待て、まだ終わってないぞ。次の勝負ででっかい店を建ててドヤ顔を吠え面に変えてやるぜ。株の使いどころもわからぬお前ではやはり私の相手にならなかったな。恨むなら無知な自分を恨むがいい。ああもう、あなたの株にやられちゃったわ。次は見てなさいよ。優勝者としてみんなに一言くれるかな。当然の結果だな。恨むなら無謀な自分の行動を恨むのだな。